Excel にお好きな画像やテキストを貼り付けて、オリジナルの4面くるくるカードを作ってみましょう。この動画のコメント欄に URL がありますので、そこからホームページを開いてください。4面くるくるカードのテンプレートを開くと、Excel が立ち上がります。編集を有効にして、ここにお好きな画像を貼り付けていきます。1を消して、ここに挿入で画像を取り込みます。枠の大きさに合わせてください。2のところに2番目、3のところに3番目というふうに貼っていきます。画像だけでなく、ワードアートやテキストボックスも貼り付けることができます。この状態で印刷プレビューを見るとこんな風になっています。このまま印刷してください。印刷できたら、まっすぐな線は切り取り、点線はカッターの背などを使って折り筋を入れておいてください。こんな風に折って、糊を少しつけて折り返してください。反対に向けて同じように折って、糊を少しつけて折り返すと、2番目のサマーの面が出てきます。引っ張り出すようにして折って、十字の形にします。ここに1番のスプリングの面を貼り付けます。くるくると4つ目のウィンターは、白い面に貼り付けます。これで出来上がりです。貼り付ける画像やテキストを変えて、楽しいカードを作ってみてください。